はい、皆さんこんにちは。伊勢志摩ぶらり旅歩きスーパーカブ、時にはサーリーでございます。久々に投稿させていただきます。今回は老舗のお寿司屋さんにやってまいりました。鳥羽で最も古いと言われるお寿司屋さんでございます。店構えもやはりね、風格があると思いますね。入り口近くにはカウンター席もありまして、奥にはね、先ほど見ていただいたように座敷席がございます。まあ、新鮮なネタがね、綺麗にショーケースに入っているような感じです。まあ、いろんな握り、あとはうなぎの丼ぶり、ね、いろんなものをご提供されている本当寿司梅さん、創業明治元年。意外とボリュームがありますね。これがイカでございます。まずは白身からね、順番に食べていきたいと思いまして、まずはイカを選ばせていただきました。このイカにもね、細かくね、こう包丁が入ってましてね、本当に美味しかったですね。やっぱりね、イカってもともと味がないんですけどね、このちょっとした包丁でね、味が倍増するという感じでしょうか。本当に大将のね、技が冴えるという感じだと思います。次にこちらがしめ鯖ですね。やっぱりね、こう古くからこう新鮮なお魚をこう酢でしめて食べるっていうね、文化は今にもこう伝わってる感じがしますけど、まあ、お酢加減もね、非常に美味しいかなと思いますね。でこれが島味でしょうかね。ちょっとね、間違ってるかもしれませんけど、お味的には、まあ、島味かな。見た目も含めてね。でシャリはね、少し甘めな感じで味付けされてまして、まあ、嫌な感じは全くしないですね。とても美味しいです。でこれがタイですね。やっぱり白身のお魚ということを王様のタイっていう感じですね。もう本当、口に入れてタイの風味がする。このお醤油も独特のいい香りがして美味しかったですね。でこれが卵ですね。卵はやっぱりね、お寿司屋さんの力が出ますんでね、力量が分かる。やっぱりこれをね、1個食べておくといいかなと。さすが年季を感じますね。でこれがアナゴですね。でアナゴね、もっとこう甘いタレかけてるお寿司屋さんいっぱいあると思うんですけど、まあ、爪っていうのがね、程よい甘さで、ね、とっても美味しいですね。で、これがボイルしたエビですけど、なぜか2個入ってる。間違ったのか、こういうものなのかよく分かりましたけど、私エビ自身が大好きなんで、とってもラッキーでしたね。自分でお寿司食べてもね、お寿司のエビは2回ぐらい食べます。これタコね、この鳥羽のあたりね、タコすごくね、やっぱり有名で、タコを食べるのは非常にいいと思いますね。本当に美味しいなと思います。このガリもね、多分自家製のガリかなと思いますね。でエビこれ2回目ですけど、これもう幸せな気分になりますね。ボイルしたエビ、ほんとね、甘みもあってね、本当に美味しいなと思いました。この桶にもね、寿司梅っていうね、ロゴが入ってて、やっぱりこう
昔からされてて、まあ、自信があって、まあ、老舗なんだろうなという気がします。で最後に赤身のマグロを取っておきました。あ、取るとかじゃないんですけど、やっぱりマグロ赤身がね、まあ、一番美味しくて、まあ、こういった握りの盛り合わせトロが入ることなんて全くないと思うんでね、これはこれでとっても美味しかったです。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。